しかった子。はい。いいな。入ってる。失礼。ゆいちゃんもういいね。よくちだ。はい。これ入るかな。ゆいちゃんおしゃれさんだからな。大丈夫？ふみふみしてたの。よかったな。ここなら安心だよ。大丈夫大丈夫。ね。大丈夫大丈夫。